とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、タワーシーズン4に入りましたね。今回は21階までと結構短めになってます。30分以内では来れるようになったかな。でも、結構難しいんで、事故ることもあります。まあ、今日はとりあえずね、3周、いや、4周いけるな。うん。一周が30分以内なんで、4周いっちゃいましょう。どんなものが出るんでしょうか。またね、このね、ボスもね、地雷でワンパンできるので、だいぶ楽だよね。確かこの辺に出たと思う。地雷でね、ワンパンできなかったのよ。シーズン2、シーズン3と。なんで、だいぶ楽だわ、ほんと。めちゃくちゃ楽。よし。では、行きましょうか。4周行きます。1回目。何が出る？生放送中はすげえいいのが出たんだけどね。しょっぱないいのが出る。おお、でも、悪くはないよ。悪くはない。これマッチするね。稲妻フォーカスでしょ？で、クールダウンで、で、これ蜂が出るんで、ビーストボスつけてれば、蜂のダメージが最大 40% アップか。結構強いんじゃない？蜂は侮れないからね。あいつら結構強いから。ビーハイブでしょ。これは、使っていける気がする。うん。これにしときましょう。それでは、2周目でーす。途中でね、矢をさ、蹴散るとやられるね。ボスはもうワンパンできると思って行った方がいいね。ボスではもうワンパンして弓は使わないっていう風に考えて、立ち回った方がいいか。ちょっとなんか蹴散るとどうしてもやられてしまうんだよね。まあまあまあ、ちょっと注意していきましょう。2周目おしまいです。何が来る？まあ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 、結構防具がね、ポンポンといいのが出てたんだけど、今回はちょっと良くないね。まあお供え物だな。骨と幸運は、紋章が1個だからレッドスネークでしょう。使えないな、これにしときます。はい、3周目。今回ちょっと序盤でミスった。まあまあまあ、1回ぐらいならねやられてもいいんで、いいでしょ。タイムアタックするときがな、ちょっとね怖いよね。急いでクリアが多分ちょっと難しいと思うんで、もうちょっと慣れなきゃいけないかな。でもまあまあ、タイムアタックはちょっとやってみましょう。3周目。クリアです。3回目はなんだ？微妙。ダイヤモンドのツルハシは、クリティカル、旋風、いやいや。できれば衝撃波欲しいもんね。グリーンメナスも微妙かな。オーバーチャージ、ダイナモ、いやいや、よくないね。ショートボウ、うわうわ、全然ダメだ。どうしよう。まあまあ、グリーンメナスをお供え物かな。そうだな。ではラストいきましょうか。それでは4周目ですね。ちょっと今回は地雷なしで1回行ってみようか。いや、まあいいか。あと1回死んだら終わりではあるんだけども、ちょっと試しに行ってみましょう。よし、どこだ。戦いにくいな。
うーん、やっぱ盾がいないとちょっと戦いにくいわ。 OK。 あ、でもいけるいける、全然。うん、ドラとハープですごい減らせる。うん、余裕じゃん。矢がまあまあ40本ぐらいありゃ十分っぽいですね。うん、ということで、4周目おしまいです。4周目はなんだ、おお、あークールダウンないか、ダメだね、クールダウンないとちょっと使えないな。古代、あー、バーストボーストリングあるけどもダメ。ツタはね、まあロールチャージついてるんだけど、あー、まあまあダメだった。ロールチャージついて、まあクールダウンショットがあれば使えるには使えるけど、これ弾がね少なすぎるのよね、めっちゃくちゃ少ないのよ。どうしよう。まあまあ防具は多分俺一番持ってないから、スパイダーでいいか。うん、これにしよう。はい、ということで4週終わりました。またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。